の皆様、明けましておめでとうございます。ハッピーニューイヤー。ハッピーニューイヤー。auguri。Viva Verdi。感動しちゃいました。もう素晴らしい2019年の幕開けです。Bene, sono molto contento. よかったです、本当に。Ma solo perché ho una grande orchestra e un grande coro qui オ dietro. ーケストラと合唱団の皆さんが素晴らしいからこそ可能になりました。私がイタリアのベローナで見たアイーダよりも少しお尻が長かったように感じたんですけれども、それは演出ですか？ Sì, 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 tutto voluto, tutto calcolato al secondo. すべて計算通りに演奏されますね。素晴らしいですよ。オーケストラの皆さんも盛り上がっていますね。素晴らしい演奏を聴かせてくださいました東京フィルハーモニー交響楽団、そして新国立劇場合唱団の皆さんに今一度大きな拍手をお願いいたします。そしてアイーダトランペットの皆さんも素晴らしい演奏ありがとうございました。そして今年も毎年恒例でイノシシさんいらっしゃいます。2019年のメガネをかけてくださってますね。ではバティストーニさん、2019年の初タクト準備お願いいたします。Sì, sì, sì, continuiamo con Verdi allora. そのままベルディで言っていいですか？はい、ではご紹介しますのでお願いいたします。新年の幕開けを祝って今おっしゃいましたね、ベルディのオペラナブッコからイタリア人に愛されイタリアの第二の国歌とも呼ばれる合唱「生け我が思いよ金色の翼に乗って」をお送り